里崎チャンネル。こんにちは。こんにちは。今日はですね、はい、ビッグニュースあります。ビッグニュース、言えない話あります。いや、言えない話、はい、なんか言っちゃダメですか、ね、言えない話って言って、はい、ちょっとピーとか入れちゃったりとか、はい、なんか思わせぶると、はい、また憶測とか誤解を招くじゃないですか、はい、そうですね。だからね、もうスタイル変えます。はい、言っちゃいます。言っちゃいけないことは言っちゃダメでしょ。いや、もう言っちゃいます。もうそういうスタイルに変えます。はい、もうまどろっこしいことしてると、はい、まだいろいろ言われちゃうんで、はい、で迷惑かかるんで、はい、もう言います。いいんですか。うん、言った方が、だってピー入れるぐらいだって言ってほしいですもんね。まあそうですね、って言いますもんね。まあ言えることならもう何でも言ってほしいです。言えないことですけど言います。待って、いいのか。もうそのスタイルに変えますもん。はいはい、はい、パンチ切りでいきます。はい、より一層。はい、パンチいいですか。いいですよ。もう心の準備できましたか。私はもう佐藤さん信頼してるんで、はい、もういいですよ。佐藤さんが言うって言うんだったら、はい、もうそれについてきますよ。いい、はい、しかもね、事前打ち合わせ全く知らなくて、この会場に人誰も知らないっていうね、本当に教えないっつって、はい、今何話すか全然聞いてないので、もう怖い。はい、だからリアクションに期待してください。赤間さん、いや、ちょっとね、ハードル上げないでください。いやいや、本当にこれはもう絶対上がりますから、はい、私分かる話ですか。絶対分かる話で、もう世の中がどぎもを抜かす話です、はい、今日特に野球関係者は。へえー、それなんで知ってるんですか。え、まだ世間に出てないんで。だからまあね、今まで何回も言ってきましたけど、はい、入ってくるんですよ、情報が、はいはいはい、受信力あるんで、はい、そこら辺の、はい、だから知ってます。おお、だからね、今まで言えない話あるとかって言って、はい、まどろっこしてやってましたけど、はい、もう方向転換、言います。言います。はい、え、ど、い、待って、待って、この話は世間に出てるんですか、はい、出てないんですか。ただいま、はい、今日はですね、12月3日火曜日、はいはい、時刻は14時55分、はい、お昼回って、まあ、3時前ですね、はい、現在まだ、ヤフーを開いてもニュースは出てません。出てない。今はですね、日本海側で吹雪、豪雨警戒とかですね、千葉知事、台風対応で給料減額とかですね、はい、あとな、巨人中島、1億3000万円減とかが、ヤフーニュースのトップに出てます。はい。はい。でも本当にじゃあ、これからその言うことっていうのは、こういうニュースに出ること、トップに出るんじゃないですか。その、出る前に出しちゃうっていうことではないですよね。はい、だから言っちゃいますけど、さすがに夜出る前に、はい、僕のチャンネル選考はさすがにまずいんで、はい、それちょっと世間的に良くないですもんね。そうそう、言っちゃいますけど、はい、出す時期は考えます。なるほど。だから世の中に情報が出た瞬間に速報であります。だから今速報出てますから。なるほど。その代わりこの動画を撮ってるのは12月3日、はい、午後3時前です。なるほど、はい、じゃあ言っちゃうけど、うん、出すタイミングは考えるよっていう。そうそう、そういうスタイルにします。そういうですね。安全安全。あ、よかった。それにします。はい。はい。わかりました。はい。じゃあ発表します。あ、ちょっと気合い入れよう。じゃん。ロッテ、涌井、楽天へ、金銭トレード。え、嘘。本当です。涌井投手が、はい、金銭トレードで楽天いきます。え、しかも楽天に、はい。そのリアクションが欲しかったから言わなかったんですよ。いやいやいや、私これ言われてなんか分かんない内容があったらどうしようと思いましたけど、はい、あ、カバン落としちゃった。あ、びっくり。すごくないですか。すごい。いや、なんか熱くなってきた。はい、さすがにまだ世の中出てないんで、はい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 、まあ朝の朝刊ぐらいにバシーって出たら、はい、もう出しますけど、はいはい、いや、なんかロッテと楽天なんかあるんですか。分かんないですけど。今年多くないですか、こういうの。まあ多いですけどね、はい、まあこっからはじゃあ、はい、その金銭トレードの内情を、はい、まあ、知らないんですけど、はい、客観的、はい、ものをいろいろくっつけて、はい、僕が想像して喋ります。はい、ここから想像ということですね、はい、まあね、涌井で言えば、まあ、今年もそうですけど、最近やっぱり成績がちょっと伸び悩んでるっていうか、はい、うん、ちょっと落ちてきてるっていうところはありますよね、はい。でそうなってきたときに、まあ、今年も2軍も多かったし、チームもちょっと若返りになってるんで、うん、あんまり必要とされてないのかなとか、はい、期待されてないのかなっていうところは、うん、まあ、本人にもあるし、多分ファンの皆さんも若干はあるんじゃないのかなっていう、うんうん、でも僕が見たときに涌井っていう投手の本質、はい、性格を考えると、うん、多分涌井は任せようと、信頼してるよと、うん、もう任せたから頼むなって言ってくれると男気見せて、
すごい必要以上に頑張ってくれるタイプだと思うんですよ、はいはい、その代わり冷たくあしらっちゃうと、うん、いやもうじゃあいいよみたいな、うん、っていう感じのメンタリティが揺らぐ、それで揺らぐぐらいのメンタリティだと思うんですよ、うん、そういうのを一気に感じたりとか、はい、そういうのでなんやねんっていうような感じなんじゃないのかなと。でも、はい、プロ野球選手として自分自身のため家族のために頑張らなきゃいけないっていうところはあるんですけど、はい、どっちかっていうと乗せてあげる方がすごい能力を発揮していくタイプなんじゃないのかなって思うんですよね。なるほど。でも今のロッテの感じで言えば、僕の客観的視点では多分そういうような状況になってないと思うんですよ、涌井に対しては、はい、そのまあ、もちろんね、本人が結果を残さなきゃいけないっていうところもありますけど、だから西武の時もロッテに移籍する前もそんな感じだったと思うんですよね、はい、まあ、ちょっといろんな問題もありながら、うん、ちょっとあの居場所がなくなっていって居づらくなってきた時に、うん、まあ、伊藤さんがロッテの監督 でロッテに移籍してきて2年目かな、タイトル取って、はい、あの急浮上していってっていうところで、うん、よし涌井よっていうこうね、そういうのを作ってやるとすごい能力を発揮するタイプだと思うんですよ、はい、だから僕この楽天のトレードは涌井にとってはすごいいいことだと思うんですよ、はいはい、でまあ GM がね石井和久さんで、うん、多分講師ともに仲いいと思うんですよね、そうです、でまあ西武でやった浅村、うん、あと岸、はい、で渡辺直人さんもいるし、で牧田もいるし、今年入りますからね、はい、だからあのすごいやりやすい環境では、うん、あると思うんですよね、はい、でしかも涌井頼むなと、うん、っていうところがあると思うんで、はい、僕もう一回いけるんちゃうかと思うんですよ、この環境の変化で。なるほど。多分このままロッテにいても多分涌井本人にとったら多分いい方向にならないんで、うん、まあ、まあすごい良かったトレードなんじゃないのかなと、はい、でまあ見間が抜けるじゃないですか。そうですね。だから僕ね、10勝したら10敗する可能性ありますけど、うん、見間が抜けた穴は、まあ、十分お釣りが来るぐらい、うん、あの楽天としては涌井活躍できると思います。そうですね、楽天も安定した先発ピッチャーが一人抜けてしまうので、はい、やっぱりそこちゃんとこうローテーション守れるピッチャーっていうのは一人欲しいじゃないですか。涌井で一番素晴らしいのは今中川さん言ったようにローテーションきっちり守れるん で、はい、で球数もしっかり投げれるんで、うん、まあ、勝ち負けはねチームにの援護とかによって変わるんで、はい、まあ、ロッテの時は涌井の時に援護点が少なくて、うん、勝ちきれなかったところが勝ち星結びついてないというところもあるんですよ、はい、だから去年とかもしっかり援護していてくれれば2桁できたピッチングはしてたんですけど、うん、はい、援護点がなく勝ちきれなかったっていうのもあるん で、うん、でまあ、楽天移籍することによって、まあ、浅村もいるし、うん、大地も入ったりして、はい、でまあ、打線ちょっと上向きになってきてる、で中継ぎ陣もいいじゃないですか、はい、だからあのロッテの時のように長いイニング最初から投げようって思う必要ないと思うんですよね、うん、まあ、涌井ももう年齢が結構進んでるんで、はい、それはもう完投能力もどんどん落ちてきてると思うんで、まあ、短いイニングでもいいからしっかり投げて、あとは強力な中継ぎ陣にバトンタッチして打線の援護でって言ったら、いや10勝勝てんじゃないのかなっていう、うん、僕は ね、その環境も含めて、はい、だからすごいいいトレードなんじゃないのかなと思いますね、うん、これ気になるのは金銭トレードってその本人の意向ってなんか関わるものなんですか？いや本人は拒否権ないんですよ。トレード拒否権は任意引退になっちゃうんで、うん、ってことは本人がなんかちょっと出たいんですよねとか、うん、もっといい感じで行きたいんですよねとか、そういうのじゃなく、もう本当球団同士のそうじゃないですか、もう、はい、やり取りって、はい、でもロッテはでも出しちゃっていいんですか？でこれここからも僕の憶測ですけど、はい、ひょっとしたら、はい、あの第一が FA したことによって、うん、プロテクトしなきゃいけないですよね、28人、はいはい、そこにもう漏れてんちゃうかっていう、あー涌井投手が、うん、ってなった時に、はいはい、ただで、うん、取られるよりは、取られるよりはお金もらってトレードした方がチームにとったらプラスになるじゃないですか。なるほど、なるほど、そういうことですか、うん、まあ楽天もなんとしてもまあ、はい、で取れたいのから、だから入れなきゃいけないけど、うん、入れなきゃいけないけど、そしたら分かってはぶれちゃうな、でも出したら取られるな、はい、うん、もうそれでも出したいな、プロテクトから、うん、でもそれだったら、はい、金銭トレードでどうやっていう方がお金もらえるんで、うんうんうん、っていう判断なんじゃないのかなっていう。まあロッテとしても今投手来るからまあトントン、うん、で楽天としても行っちゃったから、まあ、お金払ってでも安定して投げてくれるピッチャーいたらいいなって、ね、お互いまあ本当にそうですね、うん、それがまあ前々からもう見間が出るのを想定して涌井取りに楽天が動いてた可能性もありますけどね。だから今日が決まったんじゃなくて、はい、もう夏ぐらいからそういうのがいろいろあって、ここでその本当に抜けたどうかって折り合いがついたっていう可能性もあるんで、はい、一概にそのプロテクトだけの案じゃないかもわかんないですけど、長い時間かけて成立したのがこの時期だったかもわかんないですけど、はあ、なるほど。まあ美馬投手がもしかして FA するって夏ぐらいに思ってたとしても、ロッテに入るまでわかんないですね。わかんないですね、はい、だからそこら辺がうまく絡まってその最後になったのかもわかんないですけどね。そうですね。でも前々から噂ではトレードあるんじゃないのかっていう噂をちらほら聞いてたんですよね、涌井に関しては、はいはい、そういったところではまあでも良かったんじゃないですか、うん、だってあの千葉支店から
仙台支店に送るだけでしょ。そうですね。プロ野球株式会社の。はいはい。だから僕、まあ僕にとってよかったんじゃないかなと思いますけど、楽天にとったらね、はい、かなりの。いや、ありがたいです、ね。なんか、ビッグ投手いっぱい楽天集まってきてますよ、今はね。ね。FA とかもいろいろ込みで。うん、いやー楽しみですね。すごいですよね。いやすごいですよ。なんかちょっと楽天が西武の選手増えてきた中もすごくありますね。だからまあね、こうやって続けて言うとね、はい、最近なんかあの石井さんがなんかその他のチームなんか西武ゴールデンイーグルスじゃないんだぞみたいな、なんかちょっと揶揄されるみたいな感じありますけど、いいやんと思うんですよ。で何がダメなんやっていう。いやもう選手の意向もありますし、うん、でその人が長男だったら、はい、その人が好きなようにやればいいじゃないですか、はい、別に田尻さんだったら、うん、強くするたびに招かれてるんですよね、はい、ってなった時に強くするたびに自分のできる範囲のこと、自分のコネクション、会社から使っていいお金っていうのを全部総合した時に、使えるものは使ってチームを強くするために補強した方がいいですよね、はい、逆に言うとチームにそこまでの力がなかったから補強せざるを得ないわけで、はい、あったらしないんですよ、うん、だからそう考えると別にそれがまあ、生え抜きの選手がいなくなったとかいたとか、まあね、情とかそういうのもあるかもわかんないですけど、うんはい、そういうことよりも結局強くしないといけないんで、うん、僕はもう何が悪いのっていう、うんまあ、もちろんファンもいろいろ思うことは、まあ、一つ一つあると思うんですけど、でもやっぱり一番嬉しいのはチームが優勝することなんですよ。そうです、結果ね、結果やっぱり優勝したらわーやっぱりイングルス好きになるので、そう優勝するためにやっぱ球団の方が動いていかないといけないですよね、うんうん、だからなんかね、お友達はなんとかってね、あの組閣とかもあるんですけど、うんはい、他の球団にしても稲葉さんの侍ジャパンの時も言われましたよね、はい、日本それの何がダメなんやと思うんですよ、うんうん、だからロッテとかでもね、ソウルバンクホークスの選手が多くなったとか、はい、コーチが多くなったいいやんと思うんですよ、うんうん、だってわざわざ自分の組閣の中に意見の対立する人入れといても面倒くさいじゃないですか、はい、そんな話が回らないじゃないですか。やりやすくするのが一番ですからね。そう、自分の考えと同じ考え、野球観で、うんでそれで同じ方向を向いて、別にイエスマンが集まろうが仲いい人が集まろうが、それでチームがまとまっていけるんだったらそれでいいじゃないですか。わざわざ反乱分子入れる必要ないじゃないですか、はい、話ややこしくなりますよね。それでダメだったらスパッとみんなやめればいいんですよ、うん、で一番ややこしいのはダメな時にスパッとやめない人っすよね。ああそうですあれそれ輪できてんのに、うん、えもういいよいいよだってもうそんなもん仲いいやつだけどんどんやっていいやん、あかんから責任取れいいやん、あかんけどやめへんみたいなね、はい、みたいな、そういう感じ、ちょっとじゃあ話変わるねっつってそうなりますよね。そうなるでしょ、はい、だって僕の浜田さんがね、意外にやってるのやってても意味ないでしょ、はい、両方反対意見ばっかりでぶつかって話が全然進まなくてねバチバチみたいな、朝まで生テレビ2人みたいなね、はい、意外とそれは面白いかもしれないですけど進まないでしょ、あともう放送できない、それこそ、はい、ピーってなりますよ喧嘩しすぎて、いやもうカメラが回ってないところで2人で無言とかこんなね、コミュニケーションできてないですよ。いやいや、そうですよね、はい、やっぱり、ね、仲いい人とやるのがいいんですよ、ワンチームですよ。はい、そうですね、このね、はい、動画がね、無事流れるのかどうかだけでさと、これ誤報だったらね、ギャグですよ。え、あの、本当にトレードしますよね。いや、僕の仕入れた情報によると、はい、あのほぼ、はい、もう 99.9% すると思うんですけど、はい、あの勇み足でどこかニュース出して破談になるパターンってある、はい、結構あるんですよ、トレードとかって、はい、だからあのこれは本当に決まるまで出さないですけど、はい、あのお蔵入りの可能性もあります。え、もし、うん、これこのニュースがなかったとするじゃないですか、はい、本当になくなっちゃって、はい、これ出さないんですか、この出さないです出せないし、逆にそれも、はい、あの今15分ぐらい喋ってますけど、あの今日ビッグニュースあります、最初こうって言って終わるまでビーッで、私はっつって何のニュースだったんだみたいなもんで、あのテロップであの熱く語ってますけど、はい、あの全て誤報だったため、はい、あの流せませんっつってだったら流すな、流すなっつって出ることをちょっと本当に、いや出ますよ出ますよ、出ますよね、うん、僕の情報によると、はい、多分1週間以内ぐらいには、はい、まあ、もしくはクリスマスぐらいまでには多分出るんじゃないのかなと、うん、まあ、本人 もう準備ありますしね、いろいろ、そうですね、そうですね、うん、はい、だからまああると思うんですね、はい、うわいつ出るのかな、はい、この動画は、はい、楽しみですね、はい、はい、出ることによって、はい